56カ国が含まれているグループのために内務省は約束したと。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。今回はタイにビザなし渡航ができるというお話をさせていただきます。前回このような動画を配信させていただきました。いろいろコメントをいただきありがとうございます。新しい情報やご指摘いただいた箇所もあり、とても感謝しています。たくさんの方々に追加情報、最新情報をお届けできればと思い、今回お話しさせていただきます。先になんですが、バンコクにいる日本人の友達からバンコクの写真が届きました。こちらご覧ください。現在のカオサン通りということです。本当、私たちが知っているカオサン通りとは違い、今は閑散としている状況で、友達もみんなが来ないとカオサンが潰れてしまいますと嘆いてました。タイも観光客が少なくなって大変な状況のようです。早くまたタイに行ける日がやってくるといいですね。今回お話しするテーマはこちら。タイに観光ビザで入国できる。必要なものは？そしてもう一つ、タイにノービザ、ビザなしで入国することができるようになる。こちら2つのテーマでお話しさせていただきます。タイへの旅行を考えていらっしゃる方、ビジネスがありタイに行かなければと思っている方、今後の参考にしてもらえると思うので、ぜひ最後まで見てみてください。このチャンネルでは海外のことや旅のこと、最新情報をお伝えしています。これからもいろいろな情報を配信していきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それではまず観光ビザについてお話しします。前回と前々回、特別観光ビザでの入国についてお伝えさせていただいたんですが、観光ビザでも入国できますと教えていただきました。ザ・ウェイ・オブ・ザ・トゥルースさん、ありがとうございます。観光ビザでどのように入国できるのか調べてみました。こちらタイ大使館のホームページになります。ご覧ください。ビザの申請料が4500円。ビザの有効期限は発行日から3ヶ月間有効です。そしてタイに入国したら入国日から60日間滞在が可能になります。入国後、一度だけタイのイミグレーションで30日の滞在期間延長の申請が可能になります。ですので、最長90日間タイにいることができるビザになります。必要なものを書いてありましたので、こちらお伝えさせていただきます。まず1つ目は、有効期限が6ヶ月以上あるパスポート。2つ目は、申請書、大使館ホームページからダウンロードできます。内容を見てみると、よくあるビザの申請書で特別難しい情報を記載しなければならないとか、そういったことはなさそうだなと感じました。3つ目はビザ申請者のカラー写真が1枚。4つ目は経歴書。この4つ目も大使館のホームページからダウンロードできます。こちらも確認してみたんですが、よくある入国カードと同じようなものでした。他の入国カードと違って少し気になったのが、最終学歴を書く欄がありました。あとはタイと日本の保証人の名前と住所を書く欄があります。そして5つ目は航空チケット。6つ目は申請者の英文での銀行残高証明書。2万バーツ以上に相当する額の残高が必要ということです。7つ目はタイに入国すると14日間隔離が必要になりますので、14日間隔離するための施設、ホテルへの支払い済みの予約確認書が必要になります。そして8つ目は14日間隔離した後、タイに滞在する滞在先を証明するものが必要になります。例としまして、14日間隔離が終わった後に滞在するホテルの予約確認書。これは予約確認書ということなので支払い済みじゃなくても良さそうです。もしアパートやマンション、コンドミニアムを所有している人は、その賃貸契約書もしくは所有権利書のコピーを提出するということになります。こちらはホテルの予約確認書だけで良さそうなので、そんなに難しいことはなさそうだなと感じました。9つ目が詳細な工程と渡航の目的を説明した文書、英文のみということです。この文章に関して書式の指定はありませんと書いてあります。私はアフリカの国でこういったものを提出したことが何度かあるんですが、参考までにお役に立つかわからないんですが、お伝えしますと、例えば何月何日から何月何日までここのホテルにステイします。ここのホテルの住所はこれこれです。ここのホテルの電話番号はこれこれです。という情報が1行。その後滞在先が変わる場合は、何月何日から何月何日まで。次はここのホテルに滞在します。ここのホテルの住所はこれ。電話番号はこれ。というような感じで書きました。また、渡航の目的についてなんですが、もし私が書くとすると、宣言文的な感じで観光ビザなので、まずこの渡航は観光であること、このフライトで日本に帰国することを約束しますというような文章、隔離期間をしっかりと守ること、観光ビザになるので、
タイで働かないこと、そういったことを誓いますというような文章を補足で入れると思います。他国でビザの申請をした時の経験からそのような感じで書くと申請がスムーズに通りやすいかなと思いました。10個目は職業を証明する書類が必要になるということです。例えば会社員の場合は在職証明書、学生の場合は学校発行の在学証明書であるとか、そういったものが必要になるということです。こちらが必要になる書類として記載されていました。またそれ以外に必要になると思われますのが COE 入国許可証、こちらの申請が必要になると思われます。こちらに関しては2021年1月出発以降のものに関してはオンライン申請ができるということです。あとはコロナの陰性証明書、また健康証明書が必要になります。こちらどのようにして取得ができるのか調べてみました。クリニックフォアというクリニックのサイトになります。健康証明書、非感染証明書はタイの発表では渡航の72時間以内に検査され発行されたものであるように指定されていますということです。現在のところ PCR 検査は3万円、英文証明書の作成のために別途1万円、健康証明書としての診断書、こちらが2万円となると書かれてあります。現在安い PCR 検査もニュースなどで取り上げられていて、新橋では1980円とか、東京駅の方でもそのような PCR 検査が始まるという、そういった話題がニュースになっていますが、クリニックや病院を探すと安く PCR 検査ができて証明書を発行してくれるところもあるかもしれません。そしてあとはコロナ保険が必要になります。こちらは10万アメリカドル以上保証する医療保険証である必要があり、保険期間はタイ滞在全期間を対象にするということです。ですので30日間滞在する方は30日間のコロナ保険が必要になるということだと思われます。ビザの取得で大変になってくるのが14日間の隔離の間のホテルの予約、そして陰性証明書と健康証明書の取得、あとはコロナ保険への加入、これら3つが主に大変なことだと思います。これからタイに行かれる方も出てくると思いますので、どういう方法を使ったら安かったとか、どういう方法がスムーズだったとか、コロナ保険の情報とか、そういった情報をお持ちの方がいらっしゃったら教えていただければ、たくさんの方の役に立つと思いますのでありがたいです。それでは2つ目のテーマに行きます。タイでビザなし渡航ができるようになるという話題になります。こちらはたくさんから教えていただきました。ありがとうございます。12月11日のバンコクポストの記事になります。簡単に要点だけお伝えします。コロナに打撃を受けた経済を復活させるために外国人観光客にビザの免除が認められることが合意されましたということです。一つ目のグループ、こちら56カ国あるんですが、この中に日本が入っています。会議では内務省に対してまずははじめにこの56カ国が含まれているグループのために30日から45日までのビザの免除延長の発表を出すようにと頼んだということです。内務省は内閣の承認を得るために問題を提示すると約束したということが書いてあります。そして次の記事になります。こちらは関場さんから教えていただきました。ありがとうございます。12月14日、パタヤ1000円一夜というサイトからになります。日本からタイへのノービザ入国が可能へ、一部の国に限られるが、タイへのノービザ入国が認められることに、日本もビザ免除対象国に指定。これで日本からタイへのノービザ入国が可能となるとあります。まず、アブダビのタイ大使館がビザ免除措置でタイ入国が認められる国と地域のリストを発表したとあります。こちらの表ですね。こちらは先ほどお伝えした56カ国のグループが載っているようです。日本も含まれています。先ほどの記事では滞在期間を30日ではなく45日にするというような内容だったんですが、アブダビでの発表では30日のままになっているようです。また、スイスのケルンにあるタイ大使館でもスイス国籍者がノービザでタイに入国ができることが発表されたようです。ただ、やはり隔離期間が2週間あるので、30日の滞在期間では短いと思うので、今後45日ということで発表がし直される可能性もあるんじゃないかなというところと同時に、日本ではまだ正式発表がありませんので、どういった条件になるかというところ発表を待ちたいと思います。今回はタイにビザなし渡航ができるようになりますという話をさせていただきました。このチャンネルでは普段は私が海外で体験したことなどをお話ししています。
ただ今は海外になかなか行けないと困っている方もたくさんいらっしゃると思います。私もアフリカに行けなくなり、アフリカからの仕入れもストップしていて困っているというような状況もあります。観光で行く、ビジネスでつながっている友達がいる皆様それぞれがいろいろと大変な状況もあると思いますので、少しでも皆様のお役に立てればと、海外渡航などの最新情報をお伝えできればと思います。最近行ってきたよとか入国したよなど、そういった情報がありましたら、またタイ以外にも韓国とか台湾とか東南アジア諸国、そういう情報がたくさんの人たちに必要な情報だったり、自分もいけるかなと勇気になったりもすると思うので、そういった情報がありましたらご連絡いただければ嬉しいです。今回も動画を見ていただいてありがとうございます。そしていつもいいねやコメントありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。